雪の降る夜、街灯の下に真っ赤な手袋が片方だけ落ちていた。落とし主はきっと今頃冷たい思いをしているだろう。僕はそれを拾い、街灯の柱にある雪の積もらない出っ張りにそっと置いた。誰かが見つけやすいように。翌朝、同じ場所を通りかかると手袋は消えていた。代わりに雪の上に小さな文字でありがとうと書かれていた。指先で書いたような不揃いな文字。それを見た瞬間、僕の指先までじわっと熱くなった。冷たい冬の朝、僕たちは見知らぬ誰かの優しさで昨日より少しだけ暖かくなれる。